なんで一緒の布団に。そういえば昨日の夜。今日はちょっと忙しかったから疲れてるのかも。確かにすごく眠たいけど、もっと一緒にいたいし。ちょっと待って、今日は一緒に寝ようよ。通りでいい気持ちで寝れたはず。それにしても全然起きないな。髪すごくサラサラしてるけど、触ってもいいかな。いいよね。でも髪もいいけど、ほっぺた、すごく柔らかそう。何を食べたらこんなに可愛くなれるんだろう。面白い。骨坊さんなのかな。僕の隣で安心してるってことなら嬉しいんだけどな。すごくいい匂い、ずっと嗅いでいたい。暖かくて柔らかい、まるで日だまりみたい。日だまりよりももっとずっと素敵だ。こうしていつまでもずっとそばにいられたらな。そのためにももっと頑張らなくちゃ。この人を守れるように。僕はまだ弱いし、僕より強い人はたくさんいるけど、でもあなたのことは僕がずっと守り続けるから。だってこの柔らかさも温かさも笑顔も全部僕のものだから。だからそばにいてね。あなたさえいれば僕は。それにしても全然起きないな。これだけ気持ちよさそうに寝ているのを見ると、なんだか僕まで眠く。まだ時間はあるし、もう一度寝ようかな。なんかいい夢見れそう。それじゃあおやすみ。あなたもいい夢を。